皆さんお疲れ様です。株分析作業員ののんびりです。本日はオフィス家具でおなじみの岡村を点検していきます。人が生きる社会の実現を掲げ、オフィスだけでなくお店や物流倉庫まで私たちの身近な空間を裏側で支えるものづくり企業です。実は皆さんが驚くようなものまで作っている面白い会社ですので、しっかりと点検していきます。本日も最後までご安全に。まずは初動点検です。のんびり点検シートを見ていきましょう。配当利回りは 4.06% で基準の 3.0% 以上をクリアして合格です。会社の稼ぐ力のエンジンである ROE は 12.33%、 こちらも 10.0 以上で合格。倒産しにくさを示す会社の貯金箱の厚み、自己資本比率は 66.7% と基準の 50.0% を大きく上回って合格です。稼いだ利益からどれだけ還元しているかのお財布の紐の緩さを示す配当成功は直近実績で 40.4%、50.0% 以下ですので無理がなく合格です。すべての項目な基準をクリアしており、基礎体力は非常に優秀な優良企業と言えますね。続いて岡村がどこで稼いでいるのか、事業の柱を点検します。岡村と聞くとオフィスチェアの会社というイメージが強いかもしれませんが、実はそれだけではありません。直近の第3四半期の売上構成比を見てみますと、全体の 55.2%、 金額にして1289億円を稼ぎ出しているのがオフィス環境事業です。ここでは家具を売るだけでなく、例えば周囲の音を気にせず集中できる個室型ブース、テレキューブや座席の予約や入試体質をスマホ一つで管理できるシステム、ワークバイリーなどを提供しています。さらに社員同士のコミュニケーションが生まれやすいオープンな空間デザインまで手掛け、企業が求める行きたくなるオフィスを丸ごと作り出しているんです。オフィス以外でも実はいろいろなところで大活躍しているんです。売上の 37.9%、 884億円を占める小環境事業では、スーパーやドラッグストアの陳列棚だけでなく、実は冷凍冷蔵ショーケースも手掛けています。さらにその温度データをクラウドで自動管理するシステムまで提供し、お店の省力化を裏側で支えています。さらに売上の 4.9%、 115億円を占める物流システム事業。ここでは AI を搭載した自律移動ロボットや次世代のピッキングロボットを開発提供し、人手不足に悩む物流倉庫の自動化を最前線で助けているんです。極めつけは売上の 2.0% を占めるパワートレイン事業などのその他の分野です。岡村はフォークリフトなどの産業車両や、なんと除雪車に使われるトランスミッションなどの部品まで作っているんですよ。日本初の FF オートマチック車であるミカサを開発した長年の技術が今もこんな現場で生きているんです。次に過去5年間の業績の軌跡を点検しましょう。グラフを見ていただくと一目瞭然ですが、売上高は2445億円から3145億円へと綺麗な右肩上がりで成長を続けています。営業利益も142億円から240億円規模へと大きく伸びています。コロナ禍でのオフィスの見直しや建築資材価格の高騰など、現場にはさまざまな向かい風が吹きました。しかし岡村はその逆風を新しい働き方への需要やお店の商人化ニーズへと見事に転換し、製品の価格改定も着実に進めることで利益をしっかりと積み上げてきた素晴らしい軌跡が確認できます。財務の深掘り点検を行います。最新の貸借対照表によりますと、会社が持っている財産の全てである総資産は2870億円です。そのうちすぐに使える体力である現金は354億円を確保しています。一方で会社が背負っている借金である有利子負債は374億円です。現金と借金のバランスがほぼ同じ水準で保たれており、無理な借金はしていません。そして何より倒産しにくさを示す自分たちの貯金箱の厚みである自己資本比率が 66.7% と非常に分厚い。多少のショックが来てもびくともしない頑丈な財務基盤を持っています。皆さんが気になる株主還元の姿勢も点検します。
1株当たりの配当金は2021年3月の32円から2025年3月には94円へと5年間で約3倍にも増配されています。さらに今期2026年3月の予想は104円と力強い増配が続く見込みです。会社の方針としてもお財布の紐の緩さを示す配当成功の目標を以前の 33% から 40% 以上へと引き上げています。稼いだ利益をしっかりと株主の皆さんに還元していくという力強い姿勢が現場からもひしひしと伝わってきます。直近の2026年3月第3四半期の決算も確認しましょう。売上高は前年より 5.7% 増えて2334億円、営業利益も 6.3% 増えて113億円と過去最高を記録しました。オフィスの改装需要が引き続き好調に推移しています。一方で物流システム事業は資材高騰などの影響で少し苦戦し赤字となっていますが、現場は立ち止まっていません。足元では徹底したコスト管理を行いつつ、中長期的には次世代ロボットの開発やシステム統合インテグレーターとしての体制強化、中国市場の拡大などしっかりと立て直しに向けた作業を進めています。会社が掲げる通期の目標である営業利益240億円の達成に向けて全体としては順調に作業が進んでいる状態です。最後に現在の株価位置と需給の点検です。現在の株価は2560円台で推移しています。 PER は約11倍、 PBR は 1.2 倍台となっており、極端な過熱感はありません。信用倍率も 3.5 倍程度と極端に重たい状態ではないですね。年初来の安値である2300円台からは少し上がっていますが、配当利回り 4% 超えという水準を考えるとまだまだ点検のしがいがある位置にいます。本日の総評です。岡村は確かなものづくりと提案力で行きたくなるオフィスやお店、物流の自動化など社会の課題を解決し、右肩上がりの業績と強固な財務、そして積極的な株主還元を兼ね備えた非常に優良な企業です。理想の指値としては利回りがさらに魅力的になる2400円から2500円付近の押し目を現場としては狙っていきたいところです。皆さんはこの銘柄どう思われましたか？ぜひコメント欄で皆さんのご意見お聞かせください。今回の点検が少しでも参考になったら忘れずにいいねとチャンネル登録をよろしくお願いします。皆さんの応援が私の日々の点検作業の励みになります。この銘柄も点検してほしいというリクエストもコメント欄で随時受け付けていますので、ぜひ教えてくださいね。それでは皆様、本日もご安全に。